さん、やっぱすごいね。あの、なんていうの、ああいう、私もわかった。菅原くんのね、うん、あの、唐津庵の実力はわかった。すごいよね。だって、あれ、彼は1枚取って、こうやって来ましたって投稿しただけで、あんなにいい手が作っちゃうもん、すごか。あいつでしょ、しょうがないもん、友達多いもん。いや、しょうがないじゃなくて。いや、それやったらだ。それなのにさ、あんな大先生なのにさ、あの、いい手職人とか、目じゃないよね、あいつね。いや、だけど、結構、ね、その、で、そいつね、数に対して取れる割合。そうそうだけど、そいつでさ、顔出さんかとか言いよう、私は何。いやいや、まあ。それはそれぞれやっけ。ね。例えば、いい子やったよ、落ち着きながら。いい子ですよ。やっぱね、だから、どっしり構えてね、うん、ひろひろな、あんしなく。やっぱ、ね、白帯やな、白、黒帯やった。黒帯やった。で、大上がりやけど。いや、でね、彼が言ってよ、ちょっともっと早く来るべきでしたの。もっと早く来ないかんかったって言ってくれと、うん。これすごいですね。うん、でも、彼の投稿はあれだけいいねをちゃんと、だけどね、なんとなく、私にしてみたらもう来ていただいてありがとうございますって感じだね。うん、しかもなんかあいつも、おもたせまで持ってきとったよ、ちゃんと。しっかりした声ね。俺も持ってこない意見やったけど。山田も最初持ってきたよ。いつ？一番最初。デドックスに効くお茶を持ってきて。あれですか、お菓子持って、菓子より持ってこないけんですよ。菓子より持って、断りにばいい、彼が。すごいです。ていうか、いや、やっぱちゃんと人おっしゃった。なので、ちゃんとやっぱこう、うん、あ、そう、やっぱりね、商売屋の息子さんたちはね、さすがよ、来た時に必ず、あ、そう、あのね、ここにね、商売屋の息子は4人来たんよね、うん、あなたも含めて。うん。うん、やっぱみんな何かしらちゃんと持ってきちゃうもんね。しかも、その人に会うものみたいな感じで。さすがやね。シェフにしてもそうそうそう。もうあとは、リクルートのあの人もそうやろうと思うし。誰リクルートなの？高尾さん。誰？高尾さん。いや、あれは飲みに行った帰りに一緒にあれしてたけど、あれは別に、それは違うけど。そう。うん、いや、それはいいんやけど。はい、電気つけるかじゃあ。そこ、このドアは静かに足けしめしてね。重たいけん、あれと、人の話聞いちゃいで。あとおすすめなのは、靴結構おすすめなんですよ。まあ、っていうか、ただ、靴ばっかりは、サイズがあるので、なんですけど、例えばですね、これとかいいと思います。おサイズがお合いになる方は。リーガルの、こういうこう、メッシュ、黒のメッシュになってる。もう高さもちょうどよくって。こういう感じのリーガルのですね。これ23センチの方に実は向くと思います。なんと2980円。それから、ごめんなさい。はい、パッチです。パッチシー。お買い上げ。地盤任せたら、なかなかおらんよ。これ、ストレッチで。きれいきれい。あ、それは足が長く見える。あ、これ、セミフレア。そう、だからちょうどいいよ。やったね。うん、それが、やっぱね、そのラインが足が長く見えるって、ただでさ足が長いのに、より足が長く見えるね。あ、そんな黒色に合わせてもいいし、うん。そう、これでいいんですよ。ピューピューのこれでいいです。おい、それかっこいいよ、その冗談抜きに。アルマチハロセールにありましたよ。いいね、うん。はい。お買い上げです。ありがとうございます。はい、2980円です。3980円でいいわ。いや、2980円でいい。すいません。すいません。それ以上割引できなくてすいません。アルマチハロセール、あるね。冬もあったやん。冬もあったし、今度もあったで。いやいや、これ、一遍だ。いやいや、だからその、あれ、売り、勝負だ。勝負だだけね。このまま見ちゃう、このタグついたままで写真撮りたいってことやろ。ありました。あ、みちょくさんすいません、ちょっと危険人物が来ておけ、ここ店離れられんけど、来ていっておいい。あ、用意してくれた、ありがとう。はい、みつおかさん、どうぞ。決まりました。はい、お買い上げです。ちょっとこのじちゃん足の長さだけはちょっとすごいね。まあ、これ、セミフレアやった、ね。いや、足長く見えるよ。てか、本当に足長いけど、より足が見たなく見えるみたいな。確か。
でも足くさ20センチくれって言われるっすもんね、人から。やられやろ。やりたいけど。よかった。意外とさ、肉体労働し終わりはさ、カモシカの足やったり、カモシカの腕やったりするね。白魚の手のようで、こう、なんかね。そうですよ。そういうもんね、意外とね。でもこう、つけんで、強く出しよう。いや、こう、節くれだってないやん、別に。はい。はい。ありがとうございます。じゃあ、このおじちゃん。アルマニよ。これ余裕これ良かったね。足長いです。腰長いよね。足長さだけはちょっとね、冗談抜けて。お持ち帰りです。はい、この前もお持ち帰りだったっすよ。この前は、ショットの、はっきり言って、ご本人が最もした革ジャンよりも、あれが一番いいね。私から言いましたら。いやでもハーレーダビッドソンのほうもいいとこ言えばって、ほら、やっぱ顔、違うね。やっぱ、文章が言うんやけど、間違いないです。いや、それね、ハーレーダビッドソンのほう悪いとは言わんばって、やっぱりその、なんていうかな、ファッション的に言ったらもう全然ダンチや。かっこいい、これで、ポケットのって、この、ここ、ね、しわ寄せがいいんですよね。アルマーニさんとかディオールさんで、白い T シャツとかを着た時とかに、その、それこそ、ショットの革ジャンとか着てください。はい、それぐらい合いますから。はい。本当だよ。それ、厳しい、きついとこ何がきついとこ大丈夫いや、これ、完璧やん。なんか、オーダーしたみたい。もう。これこの、このなんかの、ゲゲゲの鬼太郎のちゃんちゃんこみたいな、ちょっと見てみちゃうね、今。そんな感じ、うん、こんな感じ。で、昨日はね、うちの妹があれ見てて、カジダイダイモンドなんか美容みたいなやつ、これ。あら、おらしやっと。あ、いや、チラッとちょっと、トンボ返りで書いてた。いいの、トンボ返り。ゲゲゲの鬼太郎とは言わんでよ。